ハイズの方の美術館とか、あとビネホフと、ね、平和宮の方、平和宮はこれちょっとバスでね行きます。バスはアムステルダムから西へ約36キロのキューケンホフに向かっています。まあ、キューケンホフっていうのは、まあ、これはね、キューケンっていうのがね、キッチンっていうね、お台所っていう意味です。それからホフがお庭っていうことなんだそうですね。ですから昔は薬草なんかを作る目的のためにこちらの方で、お庭がね作られていたというふうに言われてます。花畑が見えてきました。非常に少ないですね。短い間しかこちらの方は、ございません。お祝い事があれば、まあ、品物を送るんではなくてお花を送るっていうことがね多いんだそうですね。まあ、球根を、ね、食べるためなのを作るためなので、あんまり高いとね、こう球根の方の今度はね、栄養分が上に取られないようにということでね。水仙だ、水仙だ、先週はね、運転手さんが先週何にもなかったそうですね。もうね、畑が本当に水仙だ、水仙。黄色は水仙。黄色の色もでもなんか日本で見るよりも濃い感じが、その向こうがまた紫色がすごい綺麗ですね。さてね、このね、右手の奥の方に風車がありますが、あちらがね、休憩法の方の内側ですので、まあ、そちらの方にね、いらっしゃると、またこう畑のね、写真が向こう側からも、撮れると思います。ちょうど日曜日にかけてね、月の動きとかの関係上で、こちらの方は決まってくるわけですね。キューケンホフ公園のゲートです。日本庭園です。日本庭園では桜が満開でした。この風車に登ってみました。風車の展望台からの眺めです。オランダの国旗です。
私はそこまで行けるわけ。どうしたの？ライフプスバーは？